ポスキアーボ湖は、スイス連邦、グラウビュンデン州の湖である。湖面標高962メートル。五表記にポスキアーボ谷の西側にあるモンテ・ニュメリンの山腹が崩壊したことで、関留湖が形成された。谷の北は、ベルニナ峠、南はティラーノである。湖南端の取水口から、リッパワーシャカンポコローニョ水力発電所に、送水されている。 この発電所には2つのプラントがあり、第一発電所は1904から1907年、第二発電所は1950年に建設された。上流のラーゴビアンコとの間にパル、カバリア、ロッピアの3つの水力発電所がある。既存発電所のリニューアル及びラーゴビアンコとポスキアーコを直接つなぐ1000メガワットの溶水発電所建設プロジェクトが2016年に、 衆議会で承認されている、湖の西岸を、レーティッシュ鉄道ベルニナ線が通る、湖北橋にれ、プレーゼ駅、南端に、ミララーゴ駅がある。ありがとうございます。